皆さんこんにちは、よしそうです。今回は P5X 初めての衣装違いキャラクター水着クローザーについて解説していきたいと思います。もしこの動画が良ければチャンネル登録高評価よろしくお願いします。水着クローザーは祝福属性の全体アタッカーです。水着クローザーが特徴的なのはスキル3ですが、その前にまずはスキル1とスキル2、そしてハイライトを説明してしまいましょう。スキル1は敵全体に祝福ダメージを与えます。シンプルで使いやすいメインの攻撃スキルですね。スキル2は敵単体に祝福ダメージを与えながら自身の HP を 20% 回復します。敵が少ない場合はこのスキルを使ってあげましょう。そしてハイライトは敵全体に祝福大ダメージを与えながら自身の HP を 20% 回復します。さらに自身の HP が 50% 以上だった場合はダメージが 25% アップします。そしてスキル3が水着クローザー最大の特徴です。スキル3は次のターン終了時まで自身を聖火状態という特殊な強化状態にし、敵全体に強力な祝福属性ダメージを与えます。聖火状態中はクリティカル率と余ダメージがアップするほか、スキル1とスキル2が追加でダメージを与えるようになります。このスキル3と他のスキルを交互に使っていくのが水着クローザーの使い方です。スキル3はデフォルトのクールタイムが5ターンもあり、このままでは2ターンに1回使うことはできませんが、水着クローザーが回復を受けた時にクールタイムが減るようになっています。なので水着クローザーを使う上で重要なのは、クローザーがスキル3を使ってから次にスキル3を使うまでの2ターンの間に4回回復してあげることが重要です。クローザー自身もスキル2、そしてハイライトで自分を回復することができますが、それだけでは足りません。パーティーにヒーラーを編成してあげることがおすすめです。ヒーラーで最もおすすめなのは何といってもマリアンです。マリアンはスキル2を使うことで味方2人を大回復しながらターン開始時その味方が自動で回復する状態を付与してくれます。マリアンのスキル2を水着クローザーに使ってあげれば2ターンのうちに4回回復するという条件はほぼ満たしたと言っていいでしょう。マリアンを持ってない場合はモナもおすすめです。モナは味方の HP が 70% 以下の時自動で回復を発動してくれます。味方の HP に依存してしまうため回復が安定しない場面もありますが、細かい回復を何度もしてくれるため回復回数4回という条件を満たしやすいです。またヒーラーではありませんがコードもおすすめになってます。水着クローザーのハイライトには回復効果がついているので、コードでハイライトを何度も発動させてあげれば自然と回復回数が増えていきますからね。またコードは味方がハイライトを使った時 HP が最も低い味方を回復するという効果もついているので、水着クローザーとの相性は抜群です。水着クローザーのスキルをまとめた画像がこちらです。固有スキルにはスキル3のクールタイムが回復によって減ることが書かれています。聖火状態でのスキル1、スキル2の強化内容は、スキル1が HP を 10% 消費して追加ダメージ、スキル2はシンプルに追加ダメージになっていますね。強化状態でスキル1を使った時、水着クローザーの HP が 10% 以下でも水着クローザーが戦闘不能になることはありません。どれだけ HP が低くても1残ります。また HP の過剰回復を受けた時余ダメージが 30% アップする効果、また HP 最大値が高ければ高いほど攻撃力がアップする効果を持っています。味方からの回復を受けてスキル3のクールタイムを減らしながら余ダメージがアップ、とにかく回復が重要なキャラクターです。水着クローザーの武器の効果はこんな感じになっています。武器もスキル3の聖火状態をさらに強化するものになっていますね。星5武器は聖火状態になった時にクリティカルダメージがアップし、さらに聖火状態後日光というポイントを獲得し2回までスキルかハイライトのダメージを上げてくれます。水着クローザーのおすすめ刑事カードセットはこんな感じです。先日のアップデートで追加された決心、そして美徳のセットがおすすめですね。祝福ダメージを上げつつ HP が多い時クリティカル率と余ダメージを上げてくれます。水着クローザーは HP を16000まで上げることが重要なんですが、こちらのステータス画面で HP が16000になっている必要はありません。戦闘中はナビキャラの HP が 15% か 20% 味方全体に追加されるので、その分 HP が増えます。さらにマリアンを持っていた場合、マリアンは編成しておくだけで味方全体の HP を1500上げてくれるので、さらに HP が増えることになります。なので HP はだいたい12000から13000ぐらいを目指すといいと思いますね。それぐらいであればメインステータスを HP にしなくても達成できることが多いです。その場合は他のアタッカー同様メインステータスを攻撃力やクリティカル率に振ってあげましょう。さらに水着クローザーは余ダメージアップに関するバフを自身で大量に持っています。なのでメインステータスもダメージボーナスではなく攻撃力を優先してあげた方が火力がアップしますね。水着クローザーの突効果一覧はこんな感じになっています。シンプルに火力を上げてくれるスキルが多いですね。一
1つ目は成果状態の時クリティカル率が 10%、 クリティカルダメージが 25% アップし、さらにスキル3のクールタイムが5ターンから4ターンになるという強力なものになっています。クールタイムが1つ減るとかなり扱いやすくなりますね。3つ目は回復を受けた時クリティカルダメージが最大 40% アップ。5つ目はハイライトを使った時次回のスキル3のダメージがなんと 80% アップ。6つ目では成果状態が真夏の太陽状態に変化し、各スキルがさらに強化されるようになります。アタッカーとして強力な効果ばかりですね。それでは水着クローザーの強み弱みについてまとめていきましょう。まず水着クローザーは初めての祝福アタッカーですから、そこが強みになります。そして他の全体アタッカーに比べるとバフの条件が達成しやすいんですよね。まずジョーカーは敵の HP を 60% 以下にして最高度ポイントを貯めないといけませんし、そしてパンサーは敵に4回火炎ダメージを与えたり燃焼状態にしなければいけないので、敵の編成にバフの達成が大きく左右されます。それに対し水着クローザーは自身を回復するだけでいいので敵の編成に左右されないんですよね。その分使いやすくなってます。またシンプルに HP が多いので耐久力も高いです。弱みはマリアンへの依存度が非常に高い点です。同じ祝福アタッカーで HP を強化してくれるマリアンは本当に相性抜群なんですが、逆にマリアンがいないと性能をフルで発揮することができません。またもちろん全体アタッカーのため敵が少ない場合はあまり火力を発揮することはできません。最後に水着クローザーのおすすめパーティー編成について紹介しましょう。水着クローザーはヒーラーが必須になります。やはりおすすめは全ての面で相性抜群なマリアンです。同じ属性で回復回数も稼げますし HP 最大値を上げることで水着クローザーの攻撃力もアップさせてくれます。マリアンがいない場合はモナがおすすめになります。残りのキャラクターはサポーターを編成してあげましょう。攻撃力とハイライトのサポートをしてくれるコードや敵全体にデバフを与えてくれるリンがおすすめです。ワンダーもバフ役になるのがおすすめですね。同じ祝福属性で味方の火力を上げてくれるドミニオン、そして味方1体のクリティカル率とクリティカルダメージを底上げしてくれるディオニューソスがおすすめです。水着クローザーのパーティーは編成によってはデバフキャラがいなくなるのでナビ役にはウィンドもおすすめですね。もちろんオキャンやフィービーでバフをかけたりパペットで耐久をサポートしてあげるのも良いでしょう。ここまでご視聴いただきありがとうございました。水着クローザー体力が高くて火力も出しやすいので非常に安定した性能をしてますね。現状マリアンを持っていないと性能をフルに発揮しづらいのがたまに傷ですが、水着クローザーの次に実装される水着モコは相手を攻撃しながら味方をヒールできるキャラクターと聞いているので、もしかしたらマリアンよりも相性がいいかもしれません。性能が強力なだけでなくボイスや演出も非常に可愛らしいものになっているのでぜひ弾いてみてはいかがでしょうか。このチャンネルではこれからも P5X の情報をどんどん発信していくので、もしよろしければチャンネル登録高評価よろしくお願いします。それではまた次回の動画配信でお会いしましょう。さようなら。